これはですね、一見するともう攻め駒が金となり桂しかいないので、もうこれでセレネの攻めが切れたように見えるんですが、まあ、次にまあいい手があるんですね。まあ、その手を永瀬さんがどこまで想定してたかというところが少し気になるところで、まあ、こうなってしまうと、そうですね、この豊富な持ち駒を使う前に攻め切られてしまいそうなところもあって、まあ、ちょっと不安な局面になってきていますね。ちょっとですね、永瀬さんの方に攻める手番が回ってこない展開ですね。これはかなり辛抱の一着ですね。これは思わぬところに角を打ってきましたね。こういう角は一方通行の角なので、よほどな生産といいますか、まあこれで有利ということの確信がないと打ちづらい角打ちなんですが、永瀬さんもこれはかなり驚いたでしょうね。先ほどの5三成桂もですね、まあ、ちょっと狙いが分かりにくいというか、まあ、少し甘いように見える手なんですね。でこういうなんかですね、少しうんと思うような手が飛んできた時は、まあ、でもソフトの方がなんか深く読んでたりですね、まあ、思わぬちょっと人間が盲点になりやすいいい手を発見してるケースが割と多くて、まあ、不気味な一着ですね。これはこの後どういう攻めをセレネがするのか非常に、まあ、楽しみといいますか、まあ、面白いところですね。これが永瀬調ですね。永瀬流のなんこうやってですね、相手の攻めをこう受け止めるというのが、まあ、永瀬さんの持ち味で、まあいや、なんか永瀬さんのこう特徴が出ていてですね、この辺は非常にこういいですね。セレネはしかししつこいですね、攻めがね。ちょっと馬を切った手は意外で意表をつきましたけどね、こうして見るとなるほどなというところもありますね。金がお持ちになっていて、なかなか永瀬さんとしても楽になれないですね。何かどこか永瀬さんにまずい手があったりも見えなかったんですが、少し形勢が傾いたような感じがします。セルネはですね、時間の使い方がちょっとランダムというかですね、バラバラで、そのあたりも永瀬さんはやりに、なんですかね、対コンピューターとしてはやりにくいところがあるかもしれません。ソフトは割と相手が読み筋の手を指してくると、ノータイムで返すということが多くて、そうすると、まあ、この手相手も考えてたんだなとかですね、まあ、すごく急に考えれば、まあ、読みを外したんだなとかですね、わかるんですけども、セルネは割とこう一定してるというかですね、まあ、あんまり早くも返さないので、ちょっとその辺でセルネがどういう読み筋でとか、なんかリズムが取りづらいという点でも、永瀬さんやりづらさを感じてるかもしれません。これはまあ勝負に行ったというよりはもう仕方がなかったかもしれませんね。今歩がないので4三歩とかですね、そういう受けがまあ一切効かないわけですね。まあ、かといって4三に桂馬を打ってしまうんでは、まあ、今度こそ4四桂が厳しい、また3三銀としても4五桂という追撃もあって、まあ、これはいわゆる下駄を預けたという手ですが、これさっきからですね、ちょっとセルネの読み筋はなるほどと思ったりよく分からなかったりするんですが、5三の角を方を取るというのは、まあ、少し考えづらい手で、でもこれうまい手だったようにも思いますね。さてこれで永瀬さんの方はちょっと受けが難しくなりました。同金と取るとまあ同竜と取られて、まあ、そうですね、それはまあ4四角とか4三金とかいう筋が4二竜とプラスしてあるので、もうこれは受けが効かないですね。受けの強い永瀬さんを攻め潰してしまうというんだから、やっぱりセレネ恐るべきですね。攻めの力非常に強いですね。まあ、本番でもですね、やはりまあ棋風的なこともあるので、永瀬さんがまあこうしたまあセレネのまあ強引な攻めを受け止めきれるかということが、まあ、一つの見どころといいますか、まあ、そういう展開になりやすいかなと。あ、はい、投了となりました。
ソフトの特徴がまだ分かってない気がしますね。想定通りでしたけど、ちょっとなんというか、どこで攻めてくるかは分からなかったので、そうですね、思ったより早く動かれて、それが機敏だったというか、意表をつかれたんですけど、それがいい手だったような気がします。